メガロドンが現代でも発見される。アナコンダかと。オンデンザメ？アイコラやん。くっそでかいオンデンザメが深海カメラに映り込む映像式。長いサメやな。アサイラムの新作シャークコンダやな。ジンベエザメやろ。かっこよ。浅すぎやろ。これチョウザメやで。チョウザメやんけ。チョウザメってキャビアのやろ？こんなでかくなんのかよ。こんなでかいのに卵は高級品なのか。たくさん取れそうなのにな。思ってたのと違うかも。メガロドンの本当の姿は謎に包まれている。この画像はメガロドンの予想図なんだけど、もしかしたら全く違った姿をしている可能性が浮上している。約2300万年前から360万年前、地球の海には史上最大のサメメガロドンが存在した。しかし、メガロドンの存在は鳩脊椎の化石によって知られているだけで、実際にどのような姿をしていたのか基本的にわかっていないのだそうだ。よくわからないということがわかったということがよくわかった。それなりの手がかりもなしに1を聞いて10を知るってわけにはいかないよね。サメなどの軟骨魚類は化石になりにくいからな。全身化石がドーンと出てくれれば一発解決なんだけど。で、美味しいの？やっぱりアンモニアきつい？つまり、マンボウみたいな体型かもしれないってこと？サメと華麗なダンスを披露するダイバー。くるくるしとる。これサメは楽しいのか？おとなしいもんやな。お食事中のサメさん。口の中見せんな。お魚さん、助けて。食事中に口の中を見せつけてくるなんてマナーがなってないわね。Y の考えるメガロドンのサイズ。でかすぎやろ。さすがにないわ。メガロドンはシャチを数口で平らげるほど超頂点捕食者だった可能性。最新 3D モデルの分析で明らかに。メガロドンがいくら強くてもシャチやクジラの先祖に競り負けて絶滅したのだよな。一頭がいくら強くても数と組織力と速度には負けてしまうのは現在の海でも同じなのかな。でもでかくて小回り効かなそうだし頭悪そうだし所詮軟骨魚類だから群れで連携して狩りするシャチには勝てないんじゃないの？6頭のシャチを犠牲にしてメガロドンを召喚。これには思わずメガトロン。口開けて泳いでるだけの方が楽だからウバザメとかに進化したんだろうな。実際はシャチに狩られまくって滅んだんじゃねえの。メガロドン最強説は理屈じゃない、ロマンなんだ。メガロドンに致命的な攻撃を受けたと思われるマッコウクジラの化石が発見される。歯の大きさから推測すると、体長は4メートル程度で、現代のマッコウクジラ15メートル以上に比べれば小さな種であったようだ。噛み跡の大きさと溝の感覚から、その犯人として考えられるのがメガロドンである。まあサメは何でも食うかっこ噛むからね。同時代に生きていた、ならクジラを襲うこともあっただろう。真っ向勝負。食う方も食われる方もすごいでかかったんだろうな。そんな大昔の化石が残ってるのもすごいし、化石でそこまでわかっちゃうのもすごいし、いろいろすごすぎてうまく感想を言えない。真っ向から勝負したんだな。メガロドンの絶滅の要因の一つにホホジロザメの存在が浮上。同じ獲物を奪い合っていた。生きていた時の姿はさぞや恐ろしかっただろうが、そのメガロドンを絶滅に追いやった要因の一つとしてある生物の存在が浮上した。メガロドンの4分の1ほどのサイズのホホジロザメである。歯の同位体を分析した最新の研究によれば、メガロドンとホホジロザメは同時代に生き、同じ獲物を求めて競合していた可能性があるという。そんなホウジロザメもトリプルヘッドの同種に追いやられるとは夢にも思うまい。メガロドンはホホジロザメを捕食してなかったのか？サメに限らず古代魚って冗談みたいに大きいからよほどの環境変化があったんだろうな。シャチの出現時期と被るからシャチに滅ぼされたって説なら知ってる。争いはストップイット。ただでかいだけで、意外と可愛い見た目してたのかもな。昔から日本の研究者の間ではメガロドンの存在には否定的な考えで全部ホウジロザメということになってるらしいぜ。絶滅した巨大ザメメガロドンは体温を保つことのできる温血動物だった可能性。
20年前に化石即売会でメガロドンの歯の化石を1万円で買いました。同位体研究設備のない素人がただの石と似た化石を持っていても猫に小判です。そのうち毛が生えそうだな。実はまだ深海にいるんじゃないか説があるんだよな。飼育員に甘えるサメさん。お姫様抱っこされとる。こんなんもう、恋人ですやん。イチャイチャしやがって。サメって懐くんか。地球史上最大のサメメガロドンは母親の体内で熾烈な生存競争を繰り広げていた可能性。メガロドンの稚魚は母親の体内でまだ孵化していない卵を食い、もしかしたらすでに生まれたケイマイすらも殺めて、ようやくこの世界に誕生できたと考えられるのだそうだ。現在の卵体性のサメが同様にして生まれてくるってことはその時代から引き継がれているってことか。生まれる前から世紀末とか草も生えない。我が子を先人の谷に突き落とすライオンが生優しく見えてしまうほどの過酷な生き様。さすがに凶暴と思った。まさしく骨肉の争い。9歳少女が絶滅種の巨大サメメガロドンの歯の化石を発見。アメリカメリーランド州で、化石集めが大好きな9歳の少女が大発見をした。地元のビーチで探索を行っていたところ、かつて海を支配していた史上最大の絶滅種のサメメガロドンの歯の化石を見つけたのだ。サメの化石より女の子が可愛すぎるんだが。サメの歯は見つかりやすいとはいえこのサイズはすごい。一生の思い出になるね。将来は考古学か生物学の博士かな。これはビッグな発見だ。将来は学者さんかな？嬉しそうな笑顔にこっちも元気がもらえるね。メガロドンは現存する。という動画が拡散。だがそれはデマだったことが判明。実際には日本で目撃されたオンデンザメ。懐かしい。テレビでこれが登場した時でかすぎて驚いた。7メートルくらいなのか。なんかもっと大きく感じるよね。あれ、メガロドンって現存しないんだっけ？って思ったけど頭の中で思い描いてたのがメガマウスだった。オンデンザメがそこにオンデン。7メートルだとしても間近で見たら失禁するレベルの化け物サイズ。やっぱ海ってすげえよ。わお。日本の近海にはこんなサメがいるってのかい？メガロドンってホウジロザメの親分みたいなやつだから、頭部が違うよね。トランスフォーマーの話かと思ったら違った。オンデンザメって動物好きには常識でしょ？原石からメガロドンの先祖まで、海の奥深しに眠る多種多様なサメの墓場を発見。インド洋の海底で大量のサメの歯が眠るサメの墓場を発見。オーストラリア西海岸から2500キロ沖に新たに指定されたインド洋にあるココス諸島海洋公園の調査中に発見された。5.4 キロの深海から引き上げられた各種サメの歯の化石は、最終的に750点以上に及んだという。大量のサメの歯を見ていたらだんだんと巻き菱に見えてきたでごじゃる。矢尻として再利用できそうなくらい尖っている。メガロドンの歯ってやっぱでかいな。ロマンあるな。でかい。すごいな。お宝じゃないか。古代の巨大サメメガロドンの化石を川岸で発見。観光でここに来て発見したとして持ち帰れるのかな。すごく夢がある話だけれど没収されそう。サイバトロンの化石も見つけてほしい。見事な化石だな。歯の表面の筋紋まで綺麗に残っている。メガロドンの化石もすごいけどなんか綺麗な水晶とか玉髄とか拾えそうな場所だな。でけ。こんな怪物がいたかと思うとゾクゾクしちゃう。しかしでかい。ちょっとほじくっただけでこんなすごい化石を発見できたのはロマンあるよ。夢中になって探していると、あなたの背後から、ザトウクジラをむしゃむしゃするホウジロザメ、サメ映画感がすごい。めっちゃまずそう。そもそも味覚あるんか？野生の世界にうまい、まずいなんかないでそんなエリ好みしとったら絶滅する。かわいい？わかる。一生懸命でかわいい。カメラマンを襲うふりしてビビらせるサメ。サメさんお茶目。いや、怖いわ。メキシコで発見された単眼のサメ、専門家が本格調査。
サメは食うのきついわな。深入りしない方がいいな、深だけに。白いってことはアルビノ？やだ、かわいい。メキシコで焼きサメ売ってたから食ってみた。臭かったが、醤油があれば焼き魚みたいでうまかった。弾丸の場合、脳の働きとかどうなってるんだろ？アルビノは目が赤くなるから違うんでない。モンスターズインクのやつだろ。笑ってるように見えて切ない。エジプトでカヌーに乗って出かけた観光客が、その下にある巨大なサメに気づいた瞬間。ギャー。上手やん。ウバザメやん。プランクトンしか食わへんで。そうなん？優しいサメさんなんか。見た目は怖いけどな。クリーチャーやんけ。バイオハザードに出てきそうやな。ゴッパ。見た目が無理。続々と発見される相当のサメ。一体何が起きているのか？ 2016年、大西洋で発見された相当のナヌカザメ。2008年にオーストラリア沿岸で発見された相当のヨシキリザメ。2013年にメキシコ湾で発見された相当のオオメジロザメ。そのうちトリプルヘッドシャークの実在も発見されそう。そこはかとなく寄生獣っぽい。人間の数が半分くらい減ればいいんだけどね。海のプラスチックゴミが原因じゃないの？それぞれの頭にはきちんと脳があり、内臓や手足の性を共有している。多頭症の生物は、脳が議論をしているかのように動き方が混乱することがしばしばで、数ヶ月以上生きることは稀だ。1900万年前、サメが謎の大量死を遂げていたことが判明。約 90% が死滅していた。深海の古い堆積物に残されている化石の調査から、1900万年前にサメが大量死していたことが明らかになったそうだ。種の 70% 以上、個体数の約 90% が10万年弱の間に海から姿を消したということだ。今のところその原因はわからないという。今のサメは何らかの対策を得て生き残ったってことだから今のサメが持つ何かがなくて淘汰されたと消去法で考えるとおのずとわかるはず。イルカ、シャチ、クジラといったより大型の怪獣たちに圧倒されていったのかな？別にサメだけじゃないんでしょうね。まだ判明してないだけで。虫歯やろ。ジュラ紀だのカンブリア紀だの、名前が変わるってのは環境が変わるわけでその度に生命も絶滅したり割とロマン。サメ映画の新しい題材か？シャチごちそうさまでした。